は、まあ今はねお互いのために触りたくないでしょって話したんだけど、実際のこの攻め方のねアプローチの仕方の原則はいわゆるその白攻めと同じで、外堀からどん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 攻めていって最後に本物を叩くってやり方がオーソドックスなんですよ。だからいわゆるその幹部ですよね。今で言えばお腹が幹部になってるわけだけど、その幹部に相当するとこは一番最後に持ってくるっていうのが常套手段なんですよ。これを頭の中に入れといた方がいいってことです。これはいいだけじゃなくて全部そうです。だから一番最初に手をつける場合はそこから一番遠いところですよね。だから外堀から埋めていくってことだから、遠いところからまずやっていくってことなんですよ。